日本神奈川県横浜市神奈川区立町立町は、神奈川県横浜市神奈川区の町名。町名のない単独町名である。住居表示未実施区域。神奈川県横浜市神奈川区南部に位置する。北から東にかけて、浦島高市、南東の線路上の一点で亀住町、南で、東神奈川、南西で深町、西で、鳥越、北西の道路上の一点で、 白旗西町、北西で白旗南町と隣接する。JR 東海道本線及び国道1号の北側にあたる市街地である。1927年、神奈川町の横浜市への編入により、横浜市神奈川区神奈川町に自立町が置かれた。1932年1月1日、神奈川町は座立町及び稲荷町の一部から、 町として盾町が新設された。1978年、一部を不課長、鳥越にそれぞれ編入。町名は、あざなから採用され、盾は、定地に臨んだ丘陵の橋の意味と考えられている。2021年7月31日現在の世帯数と人口は、以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。 私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。JR 東日本東海道本線が南辺を通るが駅は設置されていない。最寄り駅は JR 東神奈川駅、東急東横線東白楽駅、または京急本線神奈川新町駅になる。国道1号が長域南辺を通り、縦町交差点で横浜市中心部方面と三津沢上町交差点。 ほどがやバイパス、横浜新道方面へ分岐する。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。